いや、待てよ。俺が行くから。よし、はい、どうも皆さん、こんにちは、ミザです。本日はね、まあ、リーグオブレジェンド動画っていうことで、まあ、なんか久しぶりな気がするね、LOL 動画。まあ、なんか今回は、カイサやっていこうかなっていうふうに思ってます。ちょっと久々の AD キャリーっていう感じなんだけど、まあ、AD キャリーはね、昔何やってたかな。なんかね、エズの顔が昔、ちょっとなんか岡村隆史に似てたことあるんですよ。ナイナイの。それで、まあ、その頃、岡村隆史って呼ばれてた頃に、エズがすごい強かったんですよね。で、その時にやってたかな、うん、AD キャリー自体は。だからそんなにめちゃくちゃはやってない。そんなにめちゃくちゃはやってなくて、まあなんかこう、ただ最近、カイサ強いじゃないですか。だからちょっとやってみたいなっていうのがあったって感じですね。ちょっとこれさいいんじゃない、おらー、オーケーオーケー、おーしゃ、うまいうまい、オーケーオーケー、離脱していく。これはかなりうまいよ。まあまあまあ、ポーション、ここで死ぬのがもったいない、もったいない。ここでは死なないようにしよう。オッケー。いや、ちょっとトップがやられてるから、ここで俺がキャリーをする。この、調子こかない程度にキャリーをすると。オッケーオッケーオッケー。オッケー。いいよ。うまいよ。うまいよ。うまいじゃん。俺に勝てると思うなよ。OK。 だからここで今俺がやることはしっかりとこうやってファームをして育つという形で恩返しをすることだな。このサイオンに、そうだな、これサイオンのウルトがあれば勝てる状態です。サイオンのウルトがないからグブが、ま、ミッド、グブがミッドなので、これ絶対ボット来るんだよね。ここでちょづくのが一番ダメ。ここがちょ、ここでちょづくのが一番ダメ。グブだね。今ここにグブいるね。で、どう来るかは未知数。ただまあ安尾と一緒に、いや無理、絶対無理、絶対グブいる。ここで俺たちが調子に乗るのが一番まずい。そうなんですよ。そして調子に乗ってきたらこうやってね。もうキル持ちすぎだよ。どんだけ硬いんだよ。今の紙で読んでたじゃん。今の神の読み、ゴッド読みムーブだったじゃんか。そうなんですよ。こう、くだらない、くだらない謀略っつうのはね、皆さん、くだらない謀略っつうのは、圧倒的な暴力に負けるんですよ。うん。謀略と暴力で、今、韻を踏んでます。謀略っつうのは暴力に負ける。ルル、ウルトあるからさ、そこだよな、問題は。ここら辺、ちょっと怖い。ほらもう無理だよこれ。もうこのゲームこういうことあるんだよな。どうしようもない。なんかあのさ、不可抗力っていう、不可抗力っつうのがあってさ、世の中に。なんかもう不可抗力という世の中があるわけですよ。その無情な世の中がね。ちょっともうちょっとやってみよっか。うん。このまんまじゃ動画にはならんからな。このまんまじゃ動画にはならん。だから俺はドラマってやつを生んでやりたい。うん。いや、これさ、前に踏み込まれたら終わるんだよね。いや、無理やろ。無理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 。あ、いけていく！シャットダウン850円。うまし。だが、ラストホープミザ！ラストホープミザが今！
ああボタンの押し方わかんない、このゲームボタンの押し方わかんない、ちょもうグブとか絶対無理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 ボタン、おお。ボタンわかんないけど勝ったわ。あぶねえ。右クリックってどうやんのかっていう感じだったけど。やるじゃん。いけるよこれ。まだまだ可能性はある。俺たちの可能性はまだあるぞ。あれじゃないか。ハリケーンできたらいけんじゃないの。ね、ハリケーンつけてさ、そうだよな、なんか今の感じならなんかワンチャンある。俺がちょづかなければん、なんかちょっしゃいこいてる。ちょづいてるちょづいてる、いいよいいよ、バロン行こうぜ。なんかいるな。オッケー、処理していく。おい頑張れ。あウルト掴むな。頑張れ頑張れ頑張れ。カサディン、お前はこの時のために、レッスン5はこのために。あーあああああ何これ、おかしいじゃん今の、これおかしくない、こんなのに、こんなのどうすりゃいいっていうのさ。ガーディアンエンジェル積む、こんな育ちある。だってガレンがこのダメはあかんでしょ。いや待てよ、俺が行くから。助けてくれよ俺のことをよ、このせちがらい世の中から助けてくれよ。ということで、本日のリーグオブレジェンド動画でした。強かったけどより強いものには負ける、弱肉強食の世の中、切に感じてしまいました。それじゃあまたお会いしましょう。じゃあね、バイバイ。